なるほど。ゴミの中からでも尾藤の手がかりをつかもうったけど、コンビでいながら松山巡査のことを守れなかった。その償いをしようってのが。だがな、これは捜査課の仕事なんだ。派出所帰れ。芹沢さん、あなたは先月張り込み中に持ち場を離れて犯人を取り逃がしたそうですね。一週間後にはちゃんと捕まえたよ。謹慎処分を何度も受けてるって話も聞きました。だからどうした。あなたのような人間が本庁捜査一課の刑事だなんて私には納得できません。何？松山巡査のような方が本当の警察官です。あのような方が無残な死に方をして、遊び半分な不真面目な刑事が危ない。松山巡査は有能な警察官だったから。そうです。その有能なベテラン警官が援護も受けずに拳銃の前に飛び出すと思うか。子供を守るためです。緊急だったんです。コンビのお前のことを信じていたから飛び出していったんじゃないのか。お前はどうなの。初めての経験だろ。弾は怖くなかったのか。